どうも皆さんこんにちは、チャックバスです。本日はですね、ユナイテッド航空マイレージプラス、85% ボーナスマイルキャンペーンね、始まりましたんで、こちらね解説していきたいと思います。今週ね、一気にねいろんな航空会社だったりね、マリオットボンボイもそうですけども、ボーナスマイルキャンペーン的なねものがね、まあちょこちょこ始まってきておりますね。で、まずね、今回のこのキャンペーンと一緒に、まあ、今回ねユナイテッド航空の、マイレージプラスのね、基本情報と、お得な使い方みたいなのもね、まあ、一緒に解説できたらなと思っております。それでは行ってみましょう。キャンペーン内容ですね、 85% ボーナスマイルキャンペーンということで、期間がもう始まっております。2月の28日の日本時間の午後2時59分までというふうになっておりますんで、まあ、大体ねまあ1週間ぐらいっていう感じですね、今から。で、ボーナスマイルは、5000マイル以上から2万9000マイルで 40% ボーナスで、3万マイル以上9万4000マイルまで購入で 85% ボーナスっていう風になっております。ですので、まあ、基本的にはね、まあ、こちらの3万マイル以上ね、を購入がまあおすすめっていう感じですね。で、購入はですね、この動画の概要欄に、URL ね、載せておきますので、まあ、そちらからね、まあ、行けば、まあ、購入できるっていう風になっていて、購入したマイルはね、購入から48時間以内にね、口座の方に付与されるということになっております。今回はね、3万マイル未満だと 40% で、3万マイル以上だとね、85% ボーナスっていう風になっておりますんで、どう考えてもですね、この狙うのは、3万マイル以上っていう感じになりますね。購入する際はですね、アメリカのポイントサイトですね、トップキャッシュバックね、こちらを経由すると 2.5% 分のね、キャッシュバックが、まあ、受けられますんで、まあ、こちらね、ペイパルっていうね、ものから、銀行、経由でね、出金することも、可能ですので、まあ、ぜひね、このバイマイルキャンペーンね、参戦する際にはですね、ぜひ利用していただけたらなと思います。まあ、現金でね、返ってくるもんなんで、まあ、購入単価を下げるっていう意味でもね、まあ、利用がおすすめっていう風になっております。それではですね、実際に3万マイルを購入した時の、購入額と、マイル単価ね見ていきたいと思うんですけども、こちら3万マイルを購入すると、ボーナスで2万5500マイルが、追加されて、合計で5万5500マイルっていう風になります。まあ、これが、現金決済で119,397円っていう風になるんですよね。で、これが、マイル単価だと、2.15 っていう感じなんですよね。ちょっと残念ながらね、マイル単価的にはですね、2円超えてきちゃうんですよね。ですけども、このね、ユナイテッド航空のマイレージプラスっていうのはね、かなりお得な路線もありますんで、これね、2円超えてても、正直ね、買っても全然 OK だと、個人的には思います。それではですね、次に、ユナイテッド航空のね、おすすめ路線っていうのを紹介していきたいと思うんですけども、まあ、なんて言ってもですね、ユナイテッド航空のマイレージプラスの、一番のおすすめ路線は、ANA のね、国内特典航空券の、発券なんですよね。で、これがね、距離数で800マイル以内だと、5000マイルで発券することができるんですよね。ですんで、羽田札幌とかね、羽田福岡とか、まあ、大阪那覇、大阪札幌とかね、まあ、ここら辺の路線も全部5000マイルで、発券することができるんですよね。ANA のね、マイルより大体2500マイルぐらいね、少ないマイルで発券することが可能です。で、これね、801マイル距離数ですね。801マイル以上ね、の距離だと、まあ、東京那覇とかだと、まあ、片道8000マイルっていう風になるんで、まあ、これちょっとシーズンによって、まあ、変わってくるかと思うんですけども、まあ、こんな感じになるんですよね。で、この、ユナイテッド航空のマイレージプラスのね、面白いところは、乗り継ぎ便も利用可能なんですよね。ですんで、東京から、札幌に行こうっていう時に、便を検索すると、羽田、大阪、札幌みたいなね。まあ、こんな感じの便も出てくるんですよね。ですので、この経由便っていうのもね、楽しむことができるんですよね。本当に長い滞在になると、場所によってはですね、長い滞在になると本当に、十何時間とかね、あるんですよね。簡単に言うと、まあ、中一泊みたいな感じでね、宿泊することもまあできちゃうわけなんですよね。ですんで、その、
一つの旅行で、まあ、2カ所は楽しめるみたいな感じで利用することができるんですよね。でその乗り継ぎ時間もね、その現地のまあ観光もそうですけども、まあ、私みたいにねステータス持っている方は、その空港のねラウンジとかもね、まあ、楽しめてしまうっていうね、かなりおすすめなんですよね。まあ、こういうのをね、まあ、利用するかしないかっていうのはまあ人によると思うんですけども、まあ、やはりね、まあ、せっかくだったらまあ一つの旅行でね、まあ、2カ所行けるのもね、まあ、悪くないんじゃないかなと思います。ユナイテッド航空のこのマイレージプラスだとですね、これ不思議な特典なんですけども、 ANA の国内、国内の特典航空券がまあ発券できるっていう話を今しましたけども、これね本来今だと、10月の24日までの航空券しか本来 ANA の方では開放されてないんですよね。特典航空券として一斉発売の関係でね、まだ取れないんですよね、その先が。なんですけども、このユナイテッド航空のマイレージプラスはですね、今予約しようと思ったら本当に11月とか普通に国内線取れるんですよね、 ANA の。これ不思議ですけどね、本当によくわからない特典ですけども、だからANA の、特典航空券の国内線が発表された時にもう埋まってるっていうのはね、ユナイテッド航空のねマイレージプラスで、まあ、抑えられてるっていう可能性もまあ十分にあるんですよね。まあ、これはね本当によくわかんない特典なんですけども、まあ、こういうのもあるんですよね。それではね、次に、ユナイテッド航空のね、まあ、基本スペックっていうのを、紹介していきたいなと思うんですけども、ユナイテッド航空のね、グループはですね、ANA と一緒で、スターアライアンスっていう風になっております。ですので、ユナイテッド航空のマイレージプラスで、ANA のね、特典航空券がまあ利用できてしまうっていう感じなんですよね。マイルの有効期限は、無期限になっております。で、特典航空券の発券先は誰でも OK っていうことですんで、まあ、ANA のね、特典航空券みたいに、家族じゃなきゃいけないみたいな縛りはありません。で、片道発券も OK っていう感じになっております。でこちら変更キャンセルなんですけども、搭乗の、60日以上前だったら75ドル、60日以内だったら125ドルっていう風に、決まっております。で発券後のね、24時間以内は無料っていう風になっております。で、搭乗のね、30日以内の発券は、まあ、緊急発券手数料みたいな感じで、まあ、本来ね、先ほど言った距離で800マイル区間は、まあ、片道5000マイルでね、まあ、利用できるわけなんですけども、30日以内だと、プラス3500マイルがね、かかって8500マイルっていう風になりますんで、まあ、基本的にこのユナイテッド航空のマイレージプラスはね、ANA の国内特典航空券を抑えようっていう方は、まあ、基本的に30日以上ね、前に、予約する方が、まあ、お得っていう感じになっておりますね。このユナイテッド航空のね、マイレージプラスは、ANA のね、特典航空券を発券して、まあ、国内移動でね、まあ、利用するっていうのが、まあ、とてもお得なんですけども、これがね、ユナイテッド航空の国際線の、必要マイル数、まあ、こちらもお得なのかなって、まあ、結構思う方いるかと思うんですけども、これがね、ユナイテッド航空のマイレージプラスの長距離路線って、すんごい必要マイル数上がるんですよ。簡単に言うと東京ニューヨークのビジネスクラスがユナイテッド航空のマイレージプラスで、ユナイテッド航空便のビジネスクラスを発券すると、片道8万マイルなんですよね。まあ、これね ANA で言うと8万マイルで往復なんですよね。で ANA の特典でユナイテッド航空のビジネスクラスを抑えても、まあ、8万5000マイルからまあ利用できる路線が、まあ、ユナイテッド航空のマイレージプラスでユナイテッド航空を発券するとね、まあ、かなりまあ高くなってしまうんですよね。ですので、まあ、ユナイテッド航空のマイレージプラスはですね、まあ、どちらかというと日本国内のね、利用で ANA の特典航空券でね、まあ、利用するのがまあとてもおすすめっていう感じになってるんですよね。で、最後にですね、こちらの、キャンペーンですね、マイル単価的には2円超えてくるっていう話をさせていただいたんですけども、今現時点でね、三井住友カードもしくは三菱 UFJ ニコス、ビアソカードとかね、まあ、20% キャッシュバックキャンペーンをやっている、クレジットカードをね、まあ、保有されている方は、まあ、ぜひね、こちら利用していただくと、マイル単価として2円切ってくる感じになりますんで、ぜひね、まあ、利用していただけたらなと思います。
で残念ながらねこれ2月の28日までのキャンペーンなんで、今からね急いでクレジットカード発行しても間に合いませんので、もしね今後こういう時のために備えたいっていう方はね、まあ個人的におすすめなのは、booking.com のクレジットカードですね。まあこちらは、私一つの動画にもさせていただいたんですけども、自動キャッシュバックなんですよね、年会費無料で。で 1% の還元額は受けれるんですけども、こちらが自動キャッシュバックっていう風になってますんで、3万マイル購入時には、119,397円をね、まあ、利用するわけなんですけども、まあ、これをねこの booking.com のクレジットカードで切ると、1193円がね、自動でキャッシュバックされますんで、購入費用を、ね、まあ、抑えるって意味ではね、まあ、こういう利用の仕方も、まあ、ありなんじゃないのかなと個人的には思います。いかがだったでしょうか。今回はユナイテッド航空の、85% ボーナスマイルキャンペーンね、紹介させていただきました。と、ね、値段は高いですけども、普通のね、飛行機を買う値段とね、ぜひ緻密に計算していただいて、まあ、どっちがね、まあ、安上がりかっていうのをね見ていただくのも一つの手だと思います。今回の動画はね、こんな感じで終わりたいと思います。この動画役に立った方はいいね、チャンネル登録ぜひお願いいたします。私ブログ、ツイッターもやっておりますんで、フォローとチェックしていただけるととても嬉しいです。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。